この中で猿が好んで食べる芋はどれか分かりますか？長芋だったり里芋は山でも取れそうなので、山に住んでいる猿は里芋なんか好きなんじゃないですかね。どうなんでしょうかね。そんな猿の意外な生態を観察できるツアーが高崎山で開かれました。一体どの芋を好んで食べるんでしょうか。昨日大分市の高崎山自然動物園であったのは3日間限定のモンキーツアーです。30人が参加したこのツアーでは、餌付けの体験や普段入ることのできないエリアでの猿の生態観察などがありました。一番盛り上がりを見せたのは、猿にいろいろな食べ物を与えて何を食べるか観察するコーナーです。職員にジャガイモをもらった猿は一生懸命ジャガイモをかじります。本当だ。ジャガイモは大好物のようです。しかし長芋を口にした猿はその後一口も食べることはなく、里芋に至っては手に取ろうともしません。職員によると、猿は長芋と里芋はあまり好きではないようです。いやー、面白かったですね。芋をね、長芋とか食べないのもびっくりしましたね。全部食べちゃうのかと思ったけど。妹と僕で一緒に餌へ巻くのが楽しかった。モンキーツアーは今月25日にも予定していて、参加者は30人限定です。